皆さん、こんにちは。ラッタちゃんのタナです。いつもご視聴いただき、ありがとうございます。今日はですね、皆さんにお伺いしたいのが、どういったマラソンの参加賞をもらったら嬉しいか、ぜひですね、下のコメント欄に、皆さんのご意見をですね、書いていただければ嬉しいなと思います。ただね、こうありきたりなものから、こんなものまでっていうものをですね、様々もらったことがあるよっていう皆さんのですね、ぜひマラソン大会ともらったものの内容についてですね、コメントいただけると大変嬉しいなと思います。よろしくお願いします。今日はですね、まあ、いろんなね、マラソン大会を自分の中でもこう企画や主催をさせていただいてるんですが、今ですね、来年24年度のですね、マラソン大会事業について、こう年間の、スケジュールを立ててるわけなんですよ。で、こう、いくつか、こう、バーッと並べていくとですね、もう現状計画してるマラソン大会だけでも20を超えてるんですよね。その中でも、社会的に意義のあるマラソン大会を作ろうっていうので、まあ、いくつかこう対応させていただいているものがあって、まあ、こんな感じであるんですね。まあ、これ本当一部なんですけど、こちら一番上のところにあるのがですね、1月の7日に開催する大竹市で行われる瀬戸内リレーマラソン in 大竹という大会なんですが、こちらの大会ですね、漁協さんの方からですね、ハマチとレモンのあら汁を出していただいたりとかですね、まあ、ザバスさんの方からちょっとご提供いただいたりとか、他ですね、こういくつか出店が出たり出店をいただくみたいな話もちょっと伺っております。来るだけでも楽しいというマラソン大会の演出をですね、その行政の方と一緒に対応させていただいている真っ最中でございます。まあ近畿大会ということでですね、ぜひ参加していただけると嬉しいなというふうに思ってます。他ですね、まあ年間の企画の中でちょっと今すごい熱く考えているのがですね、9月のマラソン大会作りですね。どうしてもマラソン大会ってね、こうどうしても8月9月っていうのは暑いからっていう理由もあってなかなかね開催されないとは思うんです。でも特に9月なんか地域とかをうまく選べばですけど、ちょっと涼しく感じられる時期になってきて、暑熱順化もある程度進んできたところで足を試したいというふうに思う方はやっぱランナーとしては多くいらっしゃると思うんですね。なので広島県の庄原の北の地域の高原地帯があるんですけど、そこで実は公道のマラソン大会企画を今やろうと思ってます。でそんなところのですね、企画を考えている中で、まあちょっと皆さんにですね、前回の動画の中で、まあ、どういったマラソン大会だったら皆さん参加しますかっていうことでご意見を聞いたんですけど、やっぱり地元の愛を感じる、そんな熱いマラソン大会に参加したいっていう方がやっぱ多くいらっしゃるんだなっていうことを感じました。どうしてもね、マラソン大会でどうしても一人で完結してしまう、競技なので、やっぱり一人で終わってしまいがちな大会じゃないですか。僕もですね、過去自分が2009年だったと思うんですけど、新潟で行われましたコスモスマラソンっていうのがあったんですよ。越後湯沢である大会なんですけど、僕はその時上武大学の2軍の選手と胸差の争いをしてですね、2位だったんですね。で副賞でいただいたのが2000円のレストランチケットいただいたんですけど、それをですね持って、まあ、ルンルン気分でこうレストラン行ったわけですよ。そしたらですね、レストランの中入ったらカップルばっかりで、でシングルで行ってるの僕ぐらいだったんですよ。どう見てももうなんかね、自分の心と体がいたたまれなくなってしまって、もうそれで目の前にいるカップルの人たちにその2000円の副賞のチケットをあげて帰るみたいなことをやったことがあります。でしかもですね、足がないから交通手段として、もう普通だったら車で行くような場所なんですよ、極端なこと言うと。でそういうところにですね、まあ頑張って行こうとしてしまったがゆえにですね、起きた弊害なんですけど、やっぱり名湯に入るみたいな、そういうのなんかイベントもあっていいじゃないですか。まあ全く起きずですね、駅前のところにあるお風呂屋さんもあるんですけど、まあ温泉だとか天然温泉だとか書いてはあるんですよ。で、まあ、そこぐらい入って帰ろうかなっていうのはちょっと意識としてはあったんですけど、なんかねその入ってる状況とかを想像できてしまって、いいかなみたいな感じになっちゃって、皆さんもご経験ないです？なんかこう自分で行っている観光地のその場所で自分がその場で楽しんでる風景をなんか考えて、なんかこう予想できてしまうから、なんか行かなくてもいいやみたいになってしまう時とか、なんかねそういうのがあるから、一人でマラソン大会行って、確かにね結果出たことに対しては嬉しかったし楽しかったんだけど、やっぱり思い出に残る大会って何なんだろうなと思った時に、やっぱり人との触れ合いだったりとか、地元をどう感じたのかとか、まあそういった部分なんじゃないかなと思っていて、まあだからこそなんですけど、参加賞っていうのもすっごく大きなバリューを持ってますよねということで、皆さんにお伺いしたいんですね。で、今日は皆さんにまあそういった、
本当に欲しかった参加賞は何かというところについてですね、お伺いを立てつつですけど、まず僕が過去をもらってすごくびっくりして嬉しかったっていうものをですねご紹介させていただくんですが、まず一つ目なんですが、これはフランスメドックマラソンになります。はい、ゴールしたらですね、なんと木箱の、ワインがもらえるようになってます。全員です、これ本当に全員もらえます。で、内容がですね、なんか聞いた感じだと早くゴールしたらいいものもらえるみたいな話があったんで、僕割と早くゴールしたんでいいものもらえたんじゃないか説はあるんですけど、価値がわからないまあその後のね、アフターの対応もすごく良くてですね、あのこのフランスのメドックマラソンというのは本当に改めて行ってみてほしいなと思うマラソン大会の一つですね。そしてですね、これはあくまでちょっと私が参加したというよりか、まあ人づてに聞いた感想賞の中での良かった、嬉しかったっていうので、笠岡で開催されたブドウの里マラソンだったかな、ゴールしたらですね、ブドウ一房か二房かもらえるそうです。たまにですね、中にシャインマスカットも入っていたということで大人気で、もうよくですね、こう近隣のランナーの人たちがこぞって参加してたっていう話を聞きました。残念ながらね、今年でもう中止になっておりまして、もう二度と開催されないんじゃないかということで、まあちょっと悲しいなというふうに思ってるんですけど、やっぱりね、こう食べ物とか飲み物とかっていう費用対効果の分かりやすいものがやっぱもらえたら嬉しいんだなっていうのは、まあ見ていて感じますよね。富里スイカマラソンなんかは入賞の10位までの方には一玉まるまるもらえるんですよね。で、そうじゃなかったとしても、ゴール後のですね、感想賞として、スイカが食べ放題になっていたりとか、まあ、メロンメロンランとかなんかは、メロンが食べ放題になっていたりとか、まあ、そういった食べ放題系のマラソン大会っていうのが、まあ、あったりするんですよね。まあ、やっぱり地域の特産品をうまく活かしてっていうところなんですが、じゃあ、福山何があるんだって思って想像するんですけど、くわい？くわいかーみたいな、ちょっとね、くわい食べ放題って言われてもちょっとプリンと来ないんですけどね。中には多分くわいって言われて何かわからない方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけど、お正月に行ったらな、なんかなんとなく食べてる方が多いんじゃないかなとは思うんですけど、くわいフライだったりとか、くわい、チップスだったりとか、まあそういった地元の郷土野菜があったりするんですけど、まあそういったものもらって嬉しいのかっていうのはちょっとわからないんですが、まあただね、地元愛をがなせる技かなと思うんで、いつかそういうのもね、企画してみたいなっていうふうには思ってはいるんですけど、そういったね、やっぱり地元を感じれるようなものがもらえるっていうのはすごく嬉しいかもしれないです。まあ物品的な話で言うと、やっぱり T シャツ、タオル、手袋とか、まあマフラーとか、まあこういったところに使うですね、ウォーマーとかがあったりすると思うんですけど、多分ね、実用性で一番使い勝手が良くてバランスよくみんながなんとなく使ってるのは多分バスタオルだと思うんですよね。なんだかんだ、うん、なんだかんだ使えるんですよね。まあ、溜まっていっちゃうから、いつかいらなくなる可能性はあるんですけど、未だにうちの家では、やっぱり、うちの娘をですね、こう、洗って、こうね、水気を取るときに使うタオルは全部、マラソンのタオルでございます。はい。非常に役立っていますね。まあね、最終的にはだから、その、用途がちゃんと満たせてあれば、まあ、そのこそこのデザインであれば、特に文句が出ないっていうのが、まあ、そのタオルのいいところなのかなと思ってます。ただね、皆さん多分、もらう側だからやっぱりわからないと思うんですけど、一主催者としてそういったものに準備用意するとですね、まあお金かかるんですね。まあスポーツタオルあれ一つにしてもですけど、ロットによりきりですが、まあ500円から700円ぐらいはかかるんですね、一色プリントで。でバスタオルレベルのものを用意するってなると1500円とかかかるんですよ。でカラーがこう複雑になっていくと、それの大体ですね、3分の1ぐらいはさらに上積みさせなきゃいけないんで、2000円とかかかっていったりするわけなんですね。やっぱり全体の経費、皆さんからいただいてるお金にもよるんですけど、例えば5000円のハーフマラソン、皆さんご参加よくされると思うんですけど、僕も前回5000円のマラソンだけはやりました、自分でね。予算カツカツでしたよ、はっきり言うと。まあ、ギリギリいっぱいでなんとかこなしたんですけど、まあ、その中でも、ごく少数ではありましたが、まあ、その参加賞が納得いかなかったのか、もうこんな5000円も払って、タオルも T シャツもないなんてありえないみたいなこと書かれてあったんですけど、出せへんってそんな予算ないって本当にもうね、マジで逆に言うと行政の人からすると補助金使わないでそこまでやってくれてありがとうって言われてもおかしくないなと思うぐらいです、はっきり言うとね。スポーツ振興する上で、まあ、やっぱり予算使わないとできないことをやってもらうよりかは、その受益者負担で皆さんがやりたい、参加したいと思う人たちの声と思いを集めて実施してくれて、安全かつ丁寧に開催してくれて問題がなく、皆さんの満足度を高めてもらえたら最高ですっていうのが多分
多分行政の今の今後のあり方だと思うんですよ。多分皆さんが求めているようなものっていうのは今後なくなっていく可能性は現実あります。それか参加費が高くなっていくか、どちらかだと思うんですね。で、僕みたいな民間事業者がマラソン大会を企画する上でやっぱり一番問題になってくるのがやっぱお金がないんですよ。だからスタートした段階で何がもらえるかっていうのをやっぱりこう最大化できないんですよね。例えば最初にバスタオルじゃあ用意しましょうと。で、予定では多分ですけど、600人、700人ぐらいは来ると思います。仮に600人来るとしましょうか、みたいな話になって、1500円かけたら、予算がぶっ飛んじゃうじゃないですか。最初からその予算を抱えるっていう頭の中からスタートするのは、やっぱりこう主催企画する側としてはなかなか重いんですね。それがこう補助金だったりとか協賛金で賄われてあって、皆さんにちゃんと満足できるものを提供できる状況を作れるんだったらいいんですけど、他にもね、もっと大事なものがあるんですよ。ちゃんと計測入れるとか、イベントステージをちゃんと用意するとか、その失礼があるわけですよ。まあ皆さんに何かを出す、渡す前に。だからそういうところも含めたんですけど、必ずもらえるわけではないっていうのはやっぱりご理解いただけたら嬉しいなと思います。皆さんが参加している大会っていうのは、まあその様々あると思うんですけど、やっぱり潤沢に予算があったりとか、まあそういった協賛が集まりやすい状況下を作っている大会がやっぱ多いと思います。実際今行政のコンサルをさせていただいているこう大会企画があるんですけど、やっぱり多大な支援があります。地元の方々も自然と声かけていくし、で、企業の方々とか、まあ、行政に関わっているその、団体メディア関係の方々も含めて非常に強い関心を持っていただいてるなって思います。自分が主催したらこうはいかないなって常々思うんですけど、やっぱり行政 のマラソン大会企画っていうのは素晴らしいなと思ってはいます。またですね、それ以上にですが、正直言うとその大竹市なんですけど、スポーツ振興していただいております障害学習家の方々のですね、熱意、愛情、そして実行以外の皆さんの思いが強い。やっぱりね、そこの地元をどうやって盛り上げるか、そこをしっかり考えている団体、地域の方々がいる大会っていうのはやっぱ熱いなって改めて思いますね。やっぱり自分一人じゃ出せないこうエネルギーをですね、みんなで作ろう、やろうっていうのがですね、もう本当に感じます。ぜひですね、改めて申し上げますが、1月7日大竹市で行われます瀬戸内リレーマラソン、ぜひご参加いただけたら嬉しいなというふうに思うんですけど、あとですね、自分がもらって嬉しかったもので言うとですけど、季節的に言うと意外とロンティーもらえると嬉しいですよね。意外と買わないしないのがロンティーだなと思ってます。アーム使うかっていうと、僕ね、アームあんまり使わない人なんですよね。あんまり好きじゃないっていうのもあるんですけど、まあ、体温調整しやすいから意外と便利っちゃ便利なんですけど、かといって日常使いするものでもないし、普段着で使うものでもないから、その、限定的じゃないですか。じゃあ、ネックウォーマーなのかって言ったら、僕ネックウォーマーもね、あったかくなりすぎてしまって嫌いっていうのがありますかね。で、強いて言うなら、なんか、なんでしたっけあれって、このバンド、バンダナみたいなやつあったじゃない、ちょっと名前忘れちゃったんですけど、あれなんかは、まあ、いいと思うんですよ。使い勝手もいいし、薄いし、軽いから。だけど、あれってやっぱ高いんですよね。渡せるようなものじゃなくなっていっちゃうんですよね。で、そうなってくると、さっき挙げた、タオル、T シャツ、手袋とか、ナップサックとかいろいろあるんですけど、一番コスパいいの何かっていうと、まあ、正直言うと、バッグっすね。いろんなものを調べた限りで言うと、バッグが一番、渡すものとしては、コスパがいい気がします。はい。あくまで主催者目線です。そのデザインがどうのこうのっていうよりかは、やっぱ帰り際になって、例えばお土産だとか、大会からもらったものをさ、もう入れるバッグがなくて、溢れちゃって大変みたいなことがあって、バッグ買ってよかったみたいなことはやっぱあるのと、あと大会に行った時にですけど、特に夏場の大会なんかよくありがちなんだと思うんですけど、買いのシューズがどうしても必要になるじゃないですか。その時に入れる、シューズ袋がないっていうことがよくあるんで、僕なんかはシューズ袋なんかもらえたら嬉しいかもって正直思うんですけど、ただね、一主催者として考えた時にシューズ袋なんかどっちかっていうとバックインしてしまうんで、その自分たちのこうコンセプトっていうのがもう表に出てこないから、やっぱトートバッグとか渡したがっちゃうんですけど、実際でもトートバッグっていただいたものを後々使った経験あるかって言われたらそんなにもないよねっていうのがちょっと個人的な感じですかね。だったらまだビニールバッグの方が、洗濯物を入れたりするときに使えるから、案外いけるかもって思うんですけど、やっぱりなかなか使えないっていうのは、まあ耐久性のなさなんですけど、何が一番いいんでしょうね。
で、今やっぱり、あんで手袋もらったら嬉しいとか、アームウォーマー、レッグウォーマーもらえたら嬉しいっていう方いると思うんですけど、コスト的には多分手袋が一番先に来ると思いますね。正直言うと100均のにちょっとこうデザインのなんかいいやつ入れてくれる毛糸系の手袋でも僕は全然嬉しいです個人的にはね、薄いやつじゃなくても、あれむしろ寒いから俺あんま好きじゃないんですよね、実はね。普段使いして練習するってなった時に、だって普段使いしづらいじゃないですか、薄いやつって寒いし。だからどっちかっていうと100均でも買えるようなやつで、なんかその毛糸が系のなんかこうしっかりしたようなやつ、ああいうのが僕はどっちかっていうと好きかな。 T シャツはね、皆さんもこれ T シャツに関してはちょっと知識ご経験ない方が多くいらっしゃると思うんですけど、やっぱり何度かこう作ってると分かるんですけど、やっぱり一色プリントですごいシンプルで、シームが二つになっていて、こうぺったんこして合わせるだけみたいな、そういう T シャツはねやっぱ安いっす、はっきり言うと。だけど結局ね、皆さんが欲しいものってすごくデザインのいいものを求められるじゃないですか。一色プリントで、まあ正直言うとめちゃめちゃいいデザインを作れるのはもうマジ才能だなと思います。複雑なねプリント製法を使って、デザインできるにもかかわらずクソダサい T シャツを作ってくる、大会っていうのはあるじゃないですか。まあ富里スイッカーマラソンはそういう傾向があったんですけど、昨年のかな、あれはすごいいい T シャツだったなと改めて思ったんですけどまあ一色プリントでもまあ綺麗なものを使いたいって思えるものってのはあるんですけど、やっぱり長く大事にできるものっていうのはやっぱりそれなりの価値とデザインを持ってるなって改めて思います。で、そういったものをね低コストでうちは叶えることができるのかっていうと、まあ、なかなか難しいさ、はっきり言うと。でそう考えたら、まあ、T シャツってやっぱりその人の価値観にどうしても触れてしまって、そのセンサーに当てはまらなかったら欲しいものじゃなくなっちゃうことを考えると、いやちょっと違うなと、何がいいんだろうなっていうのはやっぱり改めてこう振り返っていくんですけど、もうトータルして考えると食べ物でよくないみたいなところありますね。実際ツイッターでもお聞きしたらこんな結果が出たので、そう考えたらもう食べ物を出すだけでも満足度が高いのかなっていうふうにはちょっと今思っているところではあります。改めてですね、ちょっと話長くなりましたが、皆さんのですねご意見、ぜひですねお伺いしたいなと思います。で、どんなものがもらえたらいいか、まあ、ちょっとねコスト的な観点もやや考慮していただけると嬉しいかなと思います。理想で言うとですね、想定1000円以内ぐらいが理想ですね、やっぱりね大会の参加費にね全部反映してしまうんですね。もしくはそれに伴った協賛をしっかり入れるか、大会の規模にですね反映されてしまうので、やっぱりね現実的なところで言うとやっぱ1000円以内でなんとか抑えたいなっていうのが主催者的な感覚ですかね。かといって僕が主催者の大会全部そうなっていうわけではないので、そこはご理解いただきたいんですが、まあそのパターンとか条件にもよります。そういうところで、皆さんにですね少しでも満足でいただけるような大会作りっていうのは、まあ考えていきたいなと思ってるんで、皆さんからのご意見、ぜひですねいただければ嬉しいです。よろしくお願いします。タナでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちら、おすすめ動画はこちらです。じゃあ。